Hanzo vs. Kuma. Round one, fight. 挑戦士リオとの戦いから数ヶ月後、ある島国で二人の男が拳を交えていた。半蔵、また腕を上げやがったな。それは風魔殿とて同じこと。手加減抜きで参るぞ。おうよと言いてえところだが、この決着は今度の長武会とやらでつけるぞ。ああいう場所こそ俺様の晴れ舞台にはふさわしいからな。そんなこと言って大会初日で負けちゃったりしてね。おっと涼子ちゃん、あんまり俺を見くびらないでほしいな。そうでござる。では涼子殿、そなたの成長ぶりも確認させていただこう。かくして感動の再会を果たした3人だが、その戦いを影から眺める男がいた。こいつらがワールドヒーローズか。せいぜいこの私を楽しませてくれるよう期待するよ。ボス、ただいま戻りやした。ジャックか。頼んでおいた出場者のリストはどうした？そう来ると思っていつでも見られるようにしときやしたぜ。どうです、ご覧になりますか？そうだな、長武会開催までのいい暇つぶしになるだろう。出場者データ受信、再生します。World Hero Battle Fest Athlete Kai。 伊賀忍者軍団の頭を務めた男、人々は彼をこう呼んだ。青木稲妻、半蔵と降臨火山。人を政宗より発する手裏剣烈光山や、相手の背後に回り込む二人隠れの術など多彩な忍法を使いこなす。また体術の心得にも長けている屈強の戦士だ。三連脚、谷をも飛び越える脚力が可能にした奥義だ。潮流滅波、左右の腕から気を発し、相手を空の彼方へと葬り去る。修正のライバルを追い、情熱の炎に身を包む男、人々は彼をこう呼んだ。紅の伊達男、風魔だ。半蔵と同じく古来より伝わる忍法の使い手であるが、攻守を兼ね備えた半蔵に対し、風魔は攻めに攻めまくることを信条としている。彼らの雌雄が決するのはいつの日か。レッグルーホー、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 レッ
ぶち抜き烈風山。真空の刃で敵を跡形もなく切り裂いてしまう。風魔右条拳、その華麗なる舞は死にゆく者への手向けなのか。偽りの戦いを捨て戦士として生きることを決意した男、人々は彼をこう呼んだ。時を舞う竜、キム・ドラゴンと。俳優時代から鍛え抜かれた素早いフットワークが特徴。瞬時の踏み込みから繰り出される技は、その小柄な体格からは信じられぬスピードと破壊力を秘めている。舞一文字に繰り出されるその足は一本の刀といっても過言ではない。ドラゴンドライブ、略してドラドラ。竜に乗った騎士のごとく天空から必殺の一撃を放つ。常に戦いを求め、常に強敵を求めた男、人々は彼をこう呼んだ。モンゴルの守護神ジェイ・カーンと。天下無双とまで言われた怪力の持ち主。さらに人並み外れたど根性で空をも飛び回ることができる。力だけでなく緻密な判断力も備えた戦士だ。モンゴリアン大吟醸、有り余る破壊力を持つがゆえに冬季限定発売となっている奥義だ。世界平和を願い笑顔を報酬にして戦う男、人々は彼をこう呼んだ。愛の裁判官ラスプーチンと。彼は
人体から発するオーラを自在に操り実体化させることができる。それにより巨大化した手足を使う攻撃が彼の得意技だ。超電動スピン。電気抵抗をゼロにすることでこれまで以上の高速回転が実現された。ファイヤーデコピン。オーラパワーによって熱き思いを人々に伝えるラブラブ作戦だ。戦場に咲く一輪の花となった少女、人々は彼女をこう呼んだ。戦いの女王様、ジャンヌ。長剣バスタードバスターを軽々と振り回し、肉弾戦では考えられない遠距離からの攻撃を可能にした。さらに足を使った攻撃にも長けているため、長剣だけに気を取られていると悲惨な結果を見ることになる。極上残眼剣。正義すなわちジャスティスの力により敵を脳天から一刀両断にする。カイザーフェニックス。幻の獣と言われている火の鳥を操り敵を打ち砕く。V の字好き。その華麗な動きはビクトリーの V を意味するのだ。己が祖国のためにたった一つの命を捨てた男、人々は彼をこう呼んだ。不死身の司令官ブロッケント。全身をサイボーグに改造した彼は、明晰な頭脳と強力な武器の搭載を可能にした。伸びる手足で敵を寄せつけず、常に先手を保つことが彼の得意とする戦法だ。
ンチ、ロケットパンチ、ロケットパンチ。V1 ナックル、世界一なドイツの科学力が成し得た驚異の奥義である。V2 ネイル、世界一なドイツの科学力が成し得た驚異の奥義その2である。白いマットでは満たされなかった男、人々は彼をこう呼んだ。とどろけナンバーワン、マッスルパワーと。打撃技と関節技のバランスに長けた彼は、近づくもの全てを地面に叩きつけることができる。また鈍足と思わせながら瞬時に間合いを詰める瞬発力も特徴の一つ。彼から逃れる術はあるのか。メンズシュート、しゃがむことによって蓄積したパワーをドロップキックで放出するのだ。メンズマグナム、蓄積された彼のパワーは何回放出しても決して果てることはない。バイキングの誇りをかけて戦う男、人々は彼をこう呼んだ。北風が生んだ勇者エリックと。手にした巨大な斧を自分の手足のように振ります。斧だけでなく盾や兜さえも武器にしてしまうほどの怪力を持ち、水や雷を自在に操ることもできる。ダイヤモンドダスト、ノルウェーで育った彼の吐息は猛吹雪に匹敵する。スカイラブハリケーン、
広大な空を愛する彼はこのようにして自然の素晴らしさを堪能するのだ。真の格闘家を目指す少女、人々は彼女をこう呼んだ。愛らしき流星リョーコと、幼い頃から柔道の指導を受けてきた彼女は、その細い腕から一撃必殺の投げ技を仕掛けることができる。また柔軟な体を使った数々の体術も侮れない。殺人落とし、まさしく飛ぶ竜を落とす勢いに満ちた奥義だ。真空二段背負い投げ、電撃二段背負い投げに続く二段背負い投げの強化版だ。兄の意志を継ぎ戦い続ける男、人々は彼をこう呼んだ。若き頂点シュラト、膝からつま先まで足の至る部分を武器にする格闘技ムエタイの使い手。しなやかな死体から繰り出されるキックは鉄の棒にも勝る打撃力を持っているのだ。トラマイ連剣章、トラが瞬時のうちに獲物を仕留める動きを見て思いついた奥義と言われている。ムエタイシュート、ムエタイの命ともいえる左足を使った奥義、幻の左とも呼ばれている。影縫い妖槍劇、シュラが持つピラミッドパワーにより相手を金縛りにしてしまう禁断の奥義だ。
人の選手から一人の戦士に身を転じた男、人々は彼をこう呼んだ。フィールドの覇者、ジョニー・マキシマムと。幼少の頃から学んだフットボールの技術を生かし、その巨体で敵を押しつぶす攻撃を得意としている。フットボーラー時代の殺人マシーンという異名は今でも健在だ。ジョニー・ボンバー、彼の拳は爆弾レベルの破壊力を秘めているのだ。フライングデビル、この奥義を見た者は彼の姿が悪魔に見えたと語っている。デスドライブ、フットボーラー時代彼が考案したフォーメーションから名付けられた。偉大なる精霊の声を聞いた男、人々は彼をこう呼んだ。究極の仮面戦士マッドマンと。祈祷用の仮面を身につけている彼は、それを武器に、そして盾にして戦う。また大地の精霊を操ることで戦況をより有利に導くことができるのだ。マッドリベンジャー、マッドマンは仲間の敵を撃つとき、その仮面で敵を叩きのめすのだ。一方その頃、半蔵、ピーマン、リョーコの3人は長期間にわたる修行を終え、大勢の強豪が集うという世界英雄超部会の会場へと旅立つことにした。いくつもの思いを乗せ、ジェット機が空へと羽ばたいた。しかしその行く手には想像もできない死闘が待っていることを彼らは知りよしもなかった。本当の戦いは今始まったばかりである。
the left. Move to left. World Heroes Battle Fest. Athlete admitted.超部会は1試合で3人の相手と勝負する。予選を難なく勝ち進んだ半蔵はその第1試合で同じワールドヒーローズである修羅やドラゴン、そして宿敵風魔と戦った。大会2日目は共に修行を行ったリョウコをはじめ、ジェイ・カーンやジャンヌといった強敵たちと勝負した。超部会のスペイン会場では猛牛と対決することにより選手の腕と度胸を試すイベントが行われている。ブロッケン、ラスプーチンによる入れ物トリオが対戦相手となった。大会4日目はジョニー・マキシマム、マッスルパワー、エリックとその剛腕で名を連ねる選手たちが現れた。しかし半蔵は持ち前の忍術で並み居る強敵を撃破したのである。こうして半蔵は晴れて決勝戦への切符を手に入れた。半蔵さん、とうとう明日が決勝戦ね。頑張って。うん、万事を尽くすでござるよ。当たり前だ。そうでなきゃ。おい半蔵、様子が変だぞ。ん？あれは？ん？なんだ？夜空に浮かぶ飛空艇には7つの秘宝を求めて諸国を旅していたキャプテン・キッドの姿があった。広大な海を制覇した男、人々は彼をこう呼んだ。世界一の歌舞伎者、キャプテン・キッドだ。Okay.彼は生まれながらに海賊として育ち、実戦で鍛え上げた独自の喧嘩殺法を得得している。その長身を生かしたリーチとスピードは多くの選手を凌駕することだろう。ありがとう。
クレセントブレイク、会場に漂う三日月にちなんで命名された奥義の一つ。バトルシャーク、海の悪魔と呼ばれるサメを2匹同時に操れるのは世界広しといえども彼だけだ。冷静な判断力を持つ半蔵は突然の乱入者にも心を乱すことなく撃退した。そして夜が明け、ついに決勝戦が開始された。相手は誰かと思えば半蔵だと？装束の色が黒いことを除けばうり二つじゃねえか。なるほど、最大の敵は自分自身にあるというわけでござるな。ああ、わかった。この人に勝てば三角形の石板がもらえるのね。ちょっと待て。幾多の苦難を乗り越え、ついに半蔵は超部会の優勝者となったのである。しかし、大会優勝を喜ぶ間もなく、半蔵の行く手に謎の男たちが現れた。彼らこそタイムマシンを操り、全ての時代を支配しようと企む世界の悪人たち、ワールドヒールズである。多くの闇を切り裂いた男、人々は彼をこう呼んだ。夜霧に潜む悪魔、ジャック。彼の体には30にも及ぶ刃物が仕込まれており、いかなる状況からも相手を切り裂くことができる。彼の不規則な動きに惑わされた者は刃物の錆という末路をたどるのだ。レクイエム、彼に切られた者は痛みを感じることなく死んでいくと言われている。かくしてワールドヒーローズとワールドヒールズの決戦が始まった。真の君主を探し、世界を旅する男。人々は彼をこう呼んだ。三国一の暴れ者、呂布と。
手にした槍を巧みに使い、近寄る敵をことごとく叩き潰していく。さらに火を操る能力を持ち、口から火を吹き出す火炎拳、火をまとって槍を振り回す総乱舞といった術を使うことができるのだ。火炎ドラクサツ、中国北部に伝わる炎の邪神ドラクサツにちなんで命名された奥義だ。多くの武将を討ち取ったといわれる呂布だが、闇の力に従っている者が光の心を持つ半蔵にかなうはずはなかった。そして最終決戦の時が訪れた。優れた英雄を洗脳しようと企む謎の男ゼウスが真の姿を現したのである。とうとう降りてきやがった半蔵。こんなふざけたやつなんかに負けるんじゃないぞ。はい、分かった。我々の力がどれほどのものかを見せてやるでござる。おいよ、あれ、階段はどこ。呂布までやられるとお前の腕も大したものよな。だがそれは私への挑戦権を得ただけに過ぎぬ。このゼウスが増強ごときに敗れることなどないわ。ゴッドバスター、神の名を持つゼウス、彼はその神さえも超えてしまうのか。貴殿が黒幕でござるな。悪いがそのような企てに加担する気は毛頭ござらん。覚悟いたせ。よくやった半蔵。ここは俺たちに任せてもらおう。今までの恨み存分に晴らさせてもらうぜ。でも風魔さん、こういうのって集団いじめって言わない？Yeah!
奴は弱ってるぞ。半蔵、とどめはお前が刺すんだな。かたじけのうござる風魔殿。いざ参る。実力があるとは。しかしこれほど素晴らしい戦いをしたのは初めてだった。そうでござるか。ならばもう一度お相手しよう。な、ちょっと待て。おのれ、貴様にこれほどの実力があるとは。しかし再び会う時が貴様の最後だと思え。またお会いしたでござるな。では先ほどの約束通り。待ってくれ。まだ心の準備。おのれ。貴様にこれほどの実。もう言い飽きた。ボス、そんなに落ち込んじゃダメっすよ。大丈夫だって。そうかな。そうですとも、ボス。よし、それじゃあもう一発悪いこと企んじゃおうかな。やめろ、まだ懲りないのか。あったく、てめえ、俺より先に逃げるんじゃねえ。どうしようもねえ奴らだな。まあおかげで熱くなれる勝負ができた。かえって感謝したいくらいでござるよ。ああ、おめえはそうだろうな。ちょっ、なんで俺様が初日ごときで負けなきゃいけねえんだよ。まあまあ風魔殿、昔から勝負は時の運というではござらぬか。これを励みに精進すればよいだけでござろう。そうそう、いくらなんでも初日で負けちゃうね。陽子殿、あまり人を追い詰めるものではござらぬよ。だって初日で負けたのに目立とうとしてるんだもん。いいじゃねえか。なんつったってな、ワールドヒーローズの主役は半蔵とこの風魔様なんだからな。ああ、まだそんなこと言ってる。まあ拙者は構わないのでござるが。あれ、でも風魔さん、そういえばこの前のビデオで次の大会で優勝したやつが晴れてワールドヒーローズの主人公を名乗るって言ってたじゃない。定価4800円で好評発売中なんだから。おお、そういえばそうでござったな。では今度からは拙者一人が主役を名乗ってもいいのでござるな。しかも風魔さんは私より格下になるのよ。なんてったって初日負けだものね。それじゃ半蔵さん、そろそろみんなに挨拶しないと。うん、では皆の衆、今回も我々の活躍に最後までお付き合いいただき誠に感謝しているでござる。私たちはいろんなところへ旅に出てしまうけど、また会える日を楽しみにしてるわ。それでは皆さん、さようなら。っておい、ちょっと待て、なんだこの台本は。え、俺のセリフが8文字しかねえじゃねえか。あ、それ私が書いたのよ。風魔さんは喋ったら止まらないから。またこのパターンか。お前ら少しは人への情けというものがだな。どうする半蔵さん。まあ彼の好きなようにさせるのが一番でござるよ。おお、よく言った半蔵。ではお言葉に甘えさせていただいて。いいか、よく聞け。今回は無様なところを見せちまったが、次の大会ではな、この俺様の、あれ、ちょっと待って。え、なんで声が小さくなるんだよ。おい、もうなんで俺ばっかり。
それでは最後に今大会の名場面と珍場面をご覧いただきましょう。100メガショックネオジオ。なんと新キャラクター2人を加えてさらにパワーアップ。目が離せないスーパーバトル、ワールドヒーローズ2ジェット。頑張れバットマン。 ADK100メガショックネオジオ。なんと新キャラクター2人を加えてさらにパワーアップ。目が離せないスーパーバトル、ワールドヒーローズ2ジェット。頑張れバットマン。 ADK